祖父の襟元をつかみながら無表情で引っ張っている姿がありました。おばあちゃんが引っ張るたびにギシギシ。どうも島田秀平です。始まりました島田秀平のお階段巡り。皆さん今回も見ていただきましてありがとうございます。チャンネルメンバーシップの方もあります。ぜひご興味ある方よろしくお願いいたします。チャンネル登録、グッドボタン、コメントの方もぜひお願いいたします。そしてお階段巡りの X の方もね、できましたのでね、そちらの方もチェックしていただけたらと思います。さあ今回は皆さんからね送っていただきました投稿階段、はい、本当にね興味深いお話たくさん届いておりまして、いつもありがとうございます。今回は6名様のですね怪談話披露したいなと思います。でチャンネルですねこうやって紹介させていただいた方2枚組のステッカーの方をプレゼントしております。ぜひ今回ね紹介させていただいた6名の方メールアドレスの方概要欄にねありますんで、そちらの方にですねステッカー係というタイトルで連絡先送ってほしいと思います。ちょっと時間かかってしまいますがステッカーの方2枚組差し上げます。でさらにね皆さんも不思議体験ありましたらこちらのメールアドレスの方に一つよろしくお願いいたします。ではね行きましょう。まずこちら岩手県50代の主婦の方サイさん、女性の方から送っていただきました。ありがとうございます。毎回めちゃくちゃ楽しみに拝見しております。嬉しいですね。仕事をしながらラジオのように聞いていたり寝る時に聞きながら眠ることもあります。時々眠れなくなる時もありますがという本当ありがとうございます。今からお話しすることは私が実際に体験をした不思議なお話なんです。ずっと封印していましたがこの度解禁いたします。いやそれをねここに選んでもらえて嬉しいなっていう感じですけどもね、20代後半の頃だったと思います。その頃私は2週間同じ夢を何度も見続けるという不思議なことが起こりました。しかも前日見た夢の続きから毎日続いていくというとても不思議な体験もしました。そんなある夜眠ったはずの私が突如目を覚まし布団に寝ている自分を見下ろしていたんです。毎日子育てや仕事で疲れてはいましたが体調は至って健康。自分を見下ろした時慌てることもなく冷静に「ん？抜けた？」と思いました。自分の体から抜けたという感じ。それが本当なのか試そうとベランダのガラスサッシに手を伸ばすとガラスから手がスーッと突き抜けることができました。何度も何度も同じことを試したところやっぱり突き抜けるのでそのまま外に出てジャンプをしてみました。するとヒュッと上昇していくんです。もしかしたら飛べる？そう思った私は頭の中で飛べと言ってみたらビューンと速くもなく遅くもないスピードで移動します。ところがですね飛ぶ時の姿勢というのが想像ではスーパーマンのようにね、こんな感じで飛べるのかと思っていたら仰向けの状態仰向けで手が前でこうじゃなくって仰向けの状態で足の方から飛んでいくんです。ある意味ウォータースライダーみたいな感じですよね。こんな感じで、で足の方からグーンってちょっと怖かったんですが飛び進むと普段は決して見ることがない隣のマンションの屋上まではっきりと見え、へえこんな風になってるんだなんてちょっと嬉しくもなりました。それから車で20分ほどのところに住む親友の家まで行ってみようと思ったら頭の中で考えるだけで親友の家の方へ飛んでいけるんです。そして次に気づいた時は朝になっていたんですが起き上がろうとするととてつもなく体が重く疲労感があったのを覚えています。その時点では不思議な夢を見たくらいの感覚で疲労感はその日だけだったんで時間とともにそんな夢を見たことは忘れていました。1年くらい経った頃
隣のマンションに住むママ友が管理組合をやっていまして、点検が何かがありまして、業者さんたちと屋上に行くという話をしていました。やはり普段は行くことのない屋上なので、大人であってもワクワクするんでしょうか。とても嬉しそうでした。そこではっと1年前のことを思い出しまして、そのママ友に屋上の写真撮影をお願いしたんです。すると業者さんと行く際に管理組合でも撮影する予定だったようなので快諾してくれました。後日写真を見せてもらったところ、あの夜自分から抜け出て飛んでみた屋上の景色と全く同じことが分かったんです。あの日のことは夢じゃなかったんだなぁと気づきました。あの体験は後にも先にもこの時だけだったんですが、あれが幽体離脱ということなのかもしれません。以上、不思議な体験でした。なんか今までいろんな話聞いたところを総合すると、もうこれ体外離脱、もう幽体離脱間違いないんじゃないかななんて思いますけどね。なんかこう抜けたような感覚で、そこからですね、ヒューとこう飛んでいくんですけども、一番こうねそうじゃないかなと思ったのが、やっぱりこの翌朝ですよね。幽体離脱を終えた翌朝っていうのがめちゃくちゃ疲れてるっていうね、これ皆さんおっしゃるんですけども同じですね。でね、こう空を飛んだ時に隣のマンションの屋上の景色を見ていたんですが、これが全く同じだった。やっぱり見てたんですかね。体から魂だけが外に出ていて、実際に見ていたんだろうなっていう。なんかすごく面白かったのが飛び方ですよね。仰向けで足の方からフィーンって飛んでくって、これめちゃくちゃ面白いなと思いました。なんか足の方だからなんかね、前見てない分なんかどこに飛んでくかとかっていうのとか難しそうなんですけど、ただね、すごいのが親友のね家っていうのは車で20分ほどなんで、そこに行こうと思ったら頭の中で考えるだけで親友の家の方に飛んでいけるっていう。だからなんかもうあっち行きたいと思ったらスーッとこう行けるっていう感じなんですね。いやなんか、幽体離脱で間違いないんじゃないかなって思うぐらいの今まで聞いてきた中での共通点もたくさんあった中、だから新たな情報っていうか、へえそうなんだっていうのもあってすっごく面白かったです。ただなんかあれですね、ちょっと最後ちょっと思ったのが、今50代の方なんですけども20代後半の頃、この瞬間になんかそういう経験を多くしてたっていうのは、なんかその時毎日子育てや仕事で疲れてはいたが体調は至って健康とはおっしゃってたんですけど、なんか分かんないですけど体と魂がちょっとこうしっかりロックされてないっていう不安定な状態の時だったんですかね。何があったんでしょうか。何かすごく精神的に参っていたとか、でも健康とは書いてあるんですけど、この時期ってちょっとこう不安定な時期だったんですかね。この時期無事にね、過ごして何事のこともなかったということでよかったんですけども、なんかちょっと危ない時期だったんじゃないのかななんていうふうにもちょっと思ったりしましたね。ありがとうございました。さあ続きましてペンネーム、あーちゃん、女性の方から送っていただきました。不思議な話がありますのでぜひ島田さんに語っていただきたくメールさせていただきました。ありがとうございます。私の友人のお母さんが亡くなり半年くらい経った頃の出来事です。友人のお母さんとってもよくしてもらっていたんで、亡くなった後とても悲しくてしばらく立ち直れずにいました。友人のお母さんが亡くなって半年くらい経った頃、私は夢を見たんです。その夢には私とその友人のお母さんが出てきました。私たちはなぜか台所にいるんです。そして私は友人のお母さんに熱い熱いお茶を飲ませているんです。でもなぜかお茶はすぐに冷たくなってしまう。私はいやいや熱いお茶を飲ませなきゃという使命感に駆られ、次々に新しい湯飲みに熱いお茶を入れて飲ませようとするんですが、台所に冷たい風がヒューッと入り込んできてお茶はすぐに冷めてしまうんです。台所には冷めたお茶が入った湯飲みであふれていく。
私はどうしようと焦っている。そこで夢が終わり、私ははっと目が覚めたんです。すぐに友人に電話をし、夢のことを伝えました。するとその友人が言うんです。母は生前、熱いお茶を好んで飲んでいたんだよ。でも亡くなってからお供えするお茶は冷たいお茶だったと言っていました。私は熱いお茶が好きだったらなぜ熱いお茶をお供えしないのとちょっと怒って友人に言ってしまいました。友人はそうよね、お母さんに悪いことしちゃったなと泣いていました。まあ熱い熱いお茶が大好きだったお母様でもお供えの時にはいつも冷たいお茶だったので熱いお茶飲みたいなっていうのを、このあーちゃんさんにメッセージを、送っていたっていうことなんですかね。なんかこれ聞いて例えばね、家族でもペットでもそうですけどね、なんかお供えする時っていうのはなんか亡くなったからもうなんかそれ用のとかじゃなくって、なんか生きてた時に喜んでたっていうもので喜んでたっていうなんか温度でとか出し方でなんかお供えしてあげるのがやっぱり嬉しいんだななんて思って、ちょっとそういうふうにね、自分も考えてこれからねそうやってお供えしてみたいななんて思いましたね。続いて東野さん、というですね、男性の方から送っていただきました。これは中学校の時の体験です。ありがとうございます。休み時間廊下で友達と遊んでいると右耳だけ強烈な耳鳴りに襲われたんです。頭を振って直そうと思い右を向くと教室に向かう先生が見えました。その先生の背中に白髪混じりのおばあさんがくっついているのが見えたんです。先生に先生なんかばあちゃんくっついてるよ。そう言うと先生はいやいやいないよいないと信じてくれません。自分でも信じてもらえるわけないかと思いその日は終わったんです。翌日今度は先生の方から「おい東野、昨日言ってたことって本当か?」と聞いてくるんです。本当だよと言うと先生が言いました。うちのばあちゃんがさっき死んだ。そう聞かされました。きっと最後に会いに来たんじゃないかなというふうに思ったという思い出です。その東野さんには見えたんでしょうけど、当の先生は気づけずにいたわけですもんね。なんか一番ね気づいておばあちゃんって最後挨拶だとしたらねなんかっていう方が気づけなかったけども、でも見える人は見えてるんだなっていう。ってなるとなんか自分は分かってないけど大切な人が亡くなる前っていうのはもしかしたらこうやって来てくれてるのかもしれないですね。いやでもちょっとこれもむちゃくちゃリアルな話ですよね。ありがとうございます。続きまして、まもるさんからいただきました。ありがとうございます。父に起きたとっておきの不思議な体験がありますんで、その話を聞いてください。すべて現実に起きた話ですということで送っていただきました。まもるさんのお父様が体験をした話です。数年前のこと、新潟県に出張で行くことになりまして駅前のホテルに泊まりました。ホテルのすぐそばが海なのと夏でも気候もよく波の音でも聞こうかなと近くの展望台の方に父は行くことにしたそうです。展望台へ行くには地下道を歩かなければならないみたいで間違いないか分からず迷っていたらその地下道から30歳くらいの女性が出てきました。さらに上下赤いジャージを着た高学年の小学生らしき男の子も歩いてくるので、地下道は生活道路になってて展望台側には歩道があるんだなと思いこの男の子の後を追いかけていったそうです。地下道は20メーターくらいの長さだったと思いますが
私が地下道に入ったくらいで男の子が階段を上がるところでした。するとこっちだよという感じで振り向いてくるんです。階段はそれしかないので後ろを歩いていくと、階段には街灯がなく真っ暗で何も見えず、目を鳴らしながら上がっていくと、展望台に着きだんだん見えるようになってきたら、先ほど前を歩いていた男の子がいないんです。暗さにも慣れてきたんで目を凝らしてみたら、そこから先は行き止まりになっていて、男の子どころか誰一人いないんです。急に鳥肌が立ち、後ろを振り向かず全速力でホテルまで帰りました。30歳くらいの女性はなぜ展望台から来たのか、行き止まりの方から来たのかを考えただけでも身の毛もよだつ経験でしたということなんですね。少し前にその近辺で大規模な火災があり、何人も亡くなられたことが要因なのかは分かりませんが、怖いというね、話、男の子展望台、なんかその展望台なので、なんかそこで落ちてしまったとかっていうことかなと思ったら、で未だにその道をね通ってってことかなとかも思ったりもしたんですが、火災があったという、ことでね。でもきっとね、なんかそう一本道でそこしかねわからないところにこう人がいたわけでね、そこを追っかけてったら誰もいないっていうとめちゃくちゃ怖いっすよね。やっぱりこう、霊道ってわけではないですけども、何かねそこっていう地下道、なんかねそこの方たちがねやっぱこう人間と同じようにそこを未だに利用して歩いてるっていう場所なんですかね。ありがとうございます。なんかちょっとこれすごい情景が見えるようなリアルな話がもう多くてめちゃめちゃ怖いですね。続いてはですね、こちら笠原さんという女性の方からね送っていただきました。いつも料理をしながら楽しく聞かせていただいております。今までは聞くばかりだったんですが、自分の体験と似た話はないなと思ったんで投稿させていただこうと思います。似た話はないと思ったってことなんですね。どんな話なんでしょうか。私は20代です。3児の母です。これは私が幼稚園児だった頃の話なんです。私は長女で、当時親たちは家を買う前だったんで、古いアパートや一軒家を転々としていました。その中でもとある2階建てのアパートで起きた時の話です。今でもたまに見かける〇〇荘という名前のつくような小さなアパートで私は2階に住んでいました。夜布団を並べ家族3人川の字で寝ていた時、私は夜中に一人目が覚めました。枕元は窓があり、障子の外が青く暗い状態、何時ぐらいかは分かりません。足元の方に目をやるとアパートの玄関が見えます。足元に玄関、枕元には窓っていうね、そういう感じですよね。目を開けた私は辺りを見回すと、玄関側、足元の方ですよねの天井におじさんの顔が見えるようになったんです。それからは毎晩目が覚め、その顔は日を追うごとに近づいてくるんです。天井の方に、足元の天井の方にあったおじさんの顔が日を追うごとに近づいてくる。それを母に言うと、母は玄関に塩を置いてくれました。それから日に日におじさんの顔が遠のいていき、ついに見えなくなりました。すごいですね。徐々にこう近づいてきたね、不気味なおじさんの顔が塩を置いたら徐々にってこうね遠のいていって見えなくなった。いきなりじゃないですね。徐々になんですよね、どっちもね。しかしその翌日、いつものように幼稚園から帰ってくるとパトカーが止まっていて、アパートの自室の下の階に住んでいたおじさんが亡くなったことを知りました。あの顔は下の階のおじさんからの知らせだったんでしょうか。それとも塩を置いたことで見えなくなった顔が下のおじさんのところに行き連れて行ったんでしょうか。分かりません。ちなみに下の階に住んでいた方の顔は知らないので、私に見えた顔と同一人物のおじさんなのかは分かりません。以上です。考察を聞いてみたいです。
なんでしょうね、近づいてきてた。でも塩をねこう置いたらねどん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 こうやっていなくなった。翌日に下の階のおじさんが亡くなるんですよね。これだから下の階のおじさんがどういうふうに亡くなったのかっていうことなんですけど、パトカーが止まっており下の階のおじさんが亡くなってたって、なんか事件性とかあったのかな、それとも何か通報が入ったのかなとかってなると、こう急になんですかねって思うと、やっぱりこう何か近づいてきたものが、塩を置いたことで下の方に行って、だからお母さんがもし塩を置かなかったら自分の方にこう近づいてきて、塩が結界みたいになったっていうこと。でも結界だったらもう入ってこれないと思うんですけど、なんか徐々に塩を置いた日から徐々にこう遠のいていくっていうのがね、なんかもうそもそももうじゃあ塩を置いたらもう出なくなるのかと思いきや、徐々にそこから遠のいていって、でもうついには見えなくなったっていうね、日に日を追うごとにこう遠のいていって、あんまり聞いたことないですか。それでなんですかね、翌日に下の階の方が亡くなったっていう。本当にだからおじさんの顔が、下のね階の方のおじさんの顔がわからないってことなんで、全くその顔が同じだったらねまた意味が変わってくるんでしょうけどね。違う顔だった場合にはやっぱり良くないものだったんですかね。いや確かに聞いたことないなっていう話、笠原さん本当ありがとうございます。これぜひ皆さんコメントの方にもですね、ちょっとこれこういうことなんじゃないのっていうちょっと笠原さんに対してちょっとね皆さんも考察、何か思いつきましたらね送ってほしいと思います。よろしくお願いいたします。さあでは最後いきたいと思います。こちらはですね、森のくまーさん、森のくまさんをなんかこううまい感じでこう分けてっていう面白い名前なんですが、おばが体験した話です。私の実家は長崎にあります。祖父が亡くなり四十九日が終わるタイミングで葬式の手伝いのために帰省をしていた時、夜中に目を覚まし水を飲もうとなんとなく部屋を出るとギシギシと地震ではないけれど納戸にある柱あたりから矢鳴りが聞こえます。おばはなんとなく気になり納戸の方へ足を向けると、そこには亡くなった祖父の姿があったそうです。ただもう一人5年前に亡くなった祖母が納戸の柱につかまりしがみついて離れようとしない、祖父の襟元をつかみながら無表情で引っ張っている姿がありました。ギシギシッとね矢鳴りが聞こえたって、そこをね、見てみると亡くなった祖父ね、四十九日が終わるタイミングですけども亡くなったおじいちゃんの姿があったと。でそこには実はおじいちゃんだけじゃなくって、その前5年前に亡くなったおばあちゃんの姿もあって、でおばあちゃんがそのおじいちゃんの襟元を掴んで無表情でこう引っ張ってる。でそれをなんかこうおじいちゃんは柱にイヤーってこう捕まって離れようとしないのをおばあちゃんがグッグッってこう引っ張ってるっていう。でその祖母おばあちゃんが引っ張るたびにギシギシときしむ柱。その時、おばはおじいちゃん祖父と目が合い、祖父は驚いたような表情になった瞬間気が抜けたのか柱を離してしまい、おばあちゃんに襟首をつかまれたまま納戸の壁に消えていったそうです。もしかすると矢鳴りの原因って連れて行かれたくない人が抗っている音だったりするのかもと思ったという話です。めちゃくちゃ面白いですね。そんなこと、四十九日が終わるタイミングですから、おじいちゃんですね、もう上の方に行かなくちゃいけないという時だったんでしょうね。でギシギシって音がしてみたらおじいちゃんが納戸の柱に捕まってるんですけど、5年前に亡くなったおばあちゃんがグーグーってこう引っ張って、それをおじいちゃんがもう行きたくない行きたくないってこう抵抗してる感じ、そのギッギッってこうね行くのよ無表情の顔で引っ張ってる、その音がギシギシっていう。でってねおばさんね目があってって話した瞬間にギーってこう引っ張られて消えてっちゃったっていう。
ねえ、四十九日でこう行きたくない、いや行くのよもうっていうことっていうのが行われているんですかね。よくねお迎えに来てくれる、それで成仏できるなんて話もありますけど、お迎えに来たのに行きたくないなんて言うともう強制でも行くの行くのっていうことがあるのかなっていう、それで柳の音がしてるって面白いですね。ね、だからもちろんその全部がね柳の音がそういうわけじゃないんでしょうけど、これが柳の秘密だったっていうのちょっと新しい新説ですよ。もちろん全部じゃないけれどってことですよね。なんか結構家にいてミシッミシッと音がします。あ、柳か。柳ってねその湿気とか、家の気圧とかの状態でね、その家のこう、柱とかがねきしんでとかっていうことで、別にそれは霊現象じゃないんだよ。あ、柳かって安心してんだけど、でもやっぱり柳っていうのもだから時にはそういった霊現象で起きてる柳もあるんでしょうね。だからもう柳かって安心できないかもしれないっていう話ですね。なんかポルターガイスト現象でなんかすごくこう大変だっていう家の事例でも最初はなんか柳がしてたっていう、でそれがどんどんエスカレートしていくって話があって、最初は柳だったっていうのがあるのでね、やっぱ柳っていうのも何か霊的な、ものによって起きてるものもあるんだなっていう、ちょっと可愛いですけどね、なんかおばあちゃんがこうねっていうところで行きたくないっていうおじいちゃん、ちょっとこう愛おしい感じもしましたけど、なんかすっごい面白い話でしたね。ありがとうございました。今回ですね6人の方の話紹介させていただきました。ステッカーの方ね送りますので、ぜひ概要欄にありますメールアドレス、そこにですねステッカー係というタイトルで連絡先送っていただけたらと思います。ステッカーの方お送りいたします。さらにですね、皆さんよかったらそちらのアドレスの方にですね不思議体験ある方はまたね随時募集しておりますので送ってください。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。というわけで今回は投稿怪談お送りいたしました。島田秀平の怪談巡りでした。ありがとうございました。さあここでですねお怪談巡りから皆さんにお知らせがございます。お怪談巡りの演出をですねずっとやっていただいてます大熊一郎さん、またですね年末に舞台の方作演出で手掛けられます。タイトルがバックトゥーザフューチャーごっこ、12月の11日から17日までです。詳しい内容ですね概要欄の方に貼っておきますので、ぜひチェックしていただきまして、一人でも多くの方足を運んでいただけたらと思います。ぜひぜひよろしくお願いいたします。大熊さんも一言お願いします。よろしくお願いします。お願いします。